はい、ヒロミネヨーコのがゲストで参加してからの音楽がかっこいいので紹介します。ヒロミネヨーコも、経験値でレベル上がりそうですね、これ。ちゃんと経験値と得てるっていうのが出てるんで。以上です。はい、どうも。ヒロミネヨーコのステータスが見れるんで、ちょっと見ていきますね。紹介します。これです。で、しかもこれ回せるじゃなくて、キャラ動かせるんで、そこも面白いところですね。で、ユニークスキルが、動乱の施しっていうので、アクティブにいる間、戦闘終了後、ストックにいる瀕死の仲間は HP1 で復帰するっていう、食いしばり効果ですね。があります。で、回復もできるし、攻撃魔法に2つ持ってるっていう。まあ、攻撃魔法が得意なタイプですね。で、弱点が、性ですね。闇属性のキャラですね。光っていうか、ハマですね。ハマ属性が弱点なんで、ダークなやつですね。というわけで、かなり怪しいですね。ハマ属性弱点で、っていう、ね、何かと怪しいです。気にしないで、お互い様よ。ところで、あなたたちは。ああ、僕はアツタ譲る。彼は二人とも上院学園の生徒だ。しかし驚いたよ。さっきの悪魔、あれは品川駅で見かけた相手なんだ。奴を追って高輪トンネルに入り、そこで見失い、激しい地鳴りがして気づけばこの魔界に倒れていた。私も似たような、高輪トンネル近くを歩いていたはずが、気づけばこの地に迷い込んでいた。話し声がして近づいてみたら、悪魔の襲撃に気がついた。そうだったのか。まだわからないことだらけだ。この地はあまりにも危険が多い。ヒロミネさん、安全のために君は彼と行動してほしい。僕と手分けして手がかりを探そう。わかった、よろしく。ねえ、気にしないで。よろしく。